回は特別でいつもの講習会とちょっと違いまして、ここで働いてくれてますリサーチアシスタント RA さんと呼んでますけど、 RA さんとアルバイトさんの、発表会という形で、話させていただきたいと思います。で、私これちょっと今日前座で、最初に統合データベースプロジェクトと統合牧場ということでちょっと簡単に20分話させていただきたいと思います。で、今日地震と、停電と節電の中来ていただいた方どうもありがとうございます。本当に富永ありまして申し訳ございませんが、人災なんでみんなで頑張って乗り切っていきましょうということです。で、私ボーノと申しまして、あとでちょっと出ますけれども、ツイッター名だけ言っておきますと BONH ということで、もしよろしければちょっとたくさんつぶやくからうざいかもしれませんけど、お願いします。で、今日の話なんですけど、まずこういうミーティングするときに最初にこれは話すべきだと思ったので、ここだけちょっと最初に言っておきます。で、今日の話は、うちのデータベースセンターの役割を話すんですが、その前にまず、今日のこの会議というか、ミーティングというかこの講習会中に何か起きた場合にどうするかということで、地震が起きた場合ですが、前の先週ちょうど起きたんですけれども、その時もこの建物は大体大丈夫だったんで、建物はこれ耐震工事もしてて大丈夫な建物なので、割と大丈夫、もう絶対大丈夫とは言いませんけれども、机の下に入るとかして、もし天井を落ちてきた場合とかは、頭を打たないように頑張って防御してください。あと停電が起きた場合、多分停電は起きないと思うんですけど、停電しそうだから帰れという指令が出るかもしれません。昨日現に出ました、4時ぐらいに出たので、そういう場合にはもう打ち切ります、打ち切って帰ってもらいます、危ないので。そういう場合は大変申し訳ございませんが、今日のメニュー全部こなせなかった場合は次回をやりたいと思いますので、その次回以降にその話を、続けてやりたいと思っています。はい。で、我々のセンターの役割みたいな話を今からしていくんですが、その前に私ですが、ボーノと申しまして、今このライフサイエンス統合データベースセンターの特任准教授ということでやってまして、それ以前は理研とか埼玉医科大学というところで働いてましたという話です。これはいつもやる話なんであんまりあれなんですけれども、こんな本をどっかで見たことありませんが、こういう本に関わって本を出したりということをやってきました。で、このまず簡単にいつものお決まりなんでお話しさせていただくんですが、我々はちょっとこの灯台の中にこれいるんですけれども、ちょっと音消してくれる、ごめんなさい、すみません。灯台の中にいるんですが、灯台の組織じゃなくて、こういう文部科学省の統合データベースプロジェクトというのをやるためにやっております。灯台のために任務されているわけじゃなくて、この、次元の、2010年のちょうどだからこの3月のまでの次元のプロジェクトのこういう統合データプロジェクトというのをやっています。で、それに関してはこの辺も言われてみていただいたらいいと思います。で、実はこの DBCAS ライフサイエンス統合データベースセンターっていうのは、そのプロジェクトの中核機関として後でできちゃうセンターです。これはうちらのページから見ると分かると思いますから、これは後で見てください。ですが、このプロジェクト自体は実はこの3月で終わっちゃってですね、プロジェクト自体は終わるんですが、続けてこの DBCS のは、やっていくということで、皆さん RA さんを募集してます。で、この DBCS って何かっていうと、このライフ、すごい簡単に言うとライフサイエンスデータの浄水処理場と下水処理場だということです。で、ライフサイエンス関係の人は皆さんデータを使って研究をもちろんするんですけれども、そのデータがものすごい汚い状態というか、すぐに使えない状態だと困るわけですね。それはお腹壊しちゃったりするわけですね、例えば。そういうふうなことじゃなくて、安心して使ってもらうデータを提供するような、センターであり、あともう一つは実際に下水処理場として公共データベースとして皆さん自分の研究成果を発表することになるんですけれども、その時にきれいな形でちゃんと処理して出ていくと、この単体ディスポーズを設置できませんみたいな例えがあって、こう下水道にですねゴミを流しちゃう人がたまにいるんですけど、そうじゃないように、あとはもう先に出ちゃっていったんですけど、我々がやっているところはライフサイエンス組のライフラインをやっていると、今こういう地震の時でいろいろ分かると思いますが、ライフラインっていうのはなくなって気づくもので、すごく重要なものです。でですね、もうちょっとだいぶセンターの話先にしちゃったんですけれども、我々の DBCS というのはこのデータベースセンターフォーライフサイエンスの略でして、ライフサイエンス統合データベースセンターで、ここに今いる建物も4階と5階にあります。
レスト豪華の、まあ、拠点として、ここに、ね、あります。で、まあ、ここの今キャンパス内にあるということと、でも東大の企画じゃないということと、あと、まあ、来年度以降も、まあ、継続してありますよという話ですね。で、実は東大じゃなくてこういう情報システム研究機構という大学共同利用機関法人というところの下にある、研究所でして、まあ、こういう研究所を見たことあるかもしれませんが、こういう国 の、 あの研究所ですね、なんかと同列 の、まあ、あの研究所として DBCS はありまして、まあ、あの DBCS に関しては DBCS ロイス ACJP というサイトを見ていただければ、あのいろいろ分かると思います。で、まあ、あとお配りしたパンフレット、まあ、まだもらってない方はちょっと後でもらってください。それにあの書いてあるようなことの活動もやってるんですが、今日はまあまりもうお話しません。あので大まかに分けて、我々 DBCS というのはこの4年間でずっとやってきたことというのは大きく分けてこの3つありまして、戦略立案、これはだからどういうふうに国のデータベースが出たりというようなですね、考えることとか、あと実際にそういうデータベースを使った研究開発、あとこういう広報、宣伝普及活動ですね、こういうものも、実はやってきました。で、今日、まあ、皆さんが話して皆さんに話してもらうあのことに関しては、この研究開発にすごい関わることでして、この研究開発というものを来年4月から特に、まあ、シフトしてこの DBCS をやっていくことに なりまして、そういう意味でもあの 実はリサーチアシスタントさんにあのいろんな方に来ていただいて手伝っていただくのにすごく重要で、ですから今日これ、まあ、無理してって言ったらちょっと言葉悪いですが、あのいろんな、ね、会合があの中心になるような場合はちょっとやらせていただきました。まあ、これはまあそれぐらい、まあ、この、リサーチアシスタントさんによって支えられている、まあ、活動が、まあ、多くあるということです。で、実際に我々 の、 この今日お話しするあの組織というかあれなんですが、リサーチアシスタントさんが割といまして、まあ、20人近く今あのいるんですけれども、まあ、そんなに大きくなるとちょっと、まあ、RA さん RA さんと呼ぶよりはちょっと組織っぽくした方がいいだろうということで、まあ、いつの間にやら統合牧場と呼ばれるあの組織になっています。統合ファームですね。で、どんなことをやってるかっていうと、大まかに分けると、まあ、こんな感じになると思ってます。まあ、3つありまして、まあ、一番はですね、皆さんすでにご覧になったかもしれませんけれども、いろんなデータベースとかツールを使うため の、 あのチュートリアルのビデオですね、YouTube にも結構上がってるので、見たことある人もいるかもしれませんけど、そういう統合テレビですね、統合テレビを、まあ、作る人たち、これは実はあの20人いるうちの半分ぐらい、半分以上、この統合テレビで、実は後で、あのその統合テレビをどうやって作っているかというお話も出てきます。でですね、その後あの、まあ、こんな可愛いこうアイコンとか、あの実際にその試験管のフラットとか、あのいろんな細胞とか、そういうふうな絵を描いてくれる人が実は今日来てますけれども、その彼らの、まあ、活動、美術制作と呼びますけど、そういうふうなことをやってくるところがあの2つにあります。で、あと最後にあのこの技術開発部というところがあって、まあ、ネルフじゃないんですけれども、割となんかこう名前がかっちょいいからこういうふうにつけてるんですが、実際にやってることっていうのは大きく分けて2つありまして、1つはこういう、まあ、たくさんあの DNA の塩基配列の解読ができるっていうか、すごい大量にあの塩基配列の解読ができるあの時代になってるんですけれども、その出てきた配列を、まあ、解析する技術を、まあ、あの実は、割とあのここの RA さんたちにもやってもらってきました。それの話も今日あります。あとあのですね、実際ネット上とかにいっぱいあのデータが、日本語とか英語のデータがありますが、そういうあの日本語とか英語のそういうデータですね、自然言語ですね、自然言語で書かれたものを、まあ、処理して 何かしらあのなんだろう、あの便利になるというか、まあ、あのよりその中からあの情報を知識を得るというような自然言語処理がありますけども、そういうふうなものを、まあ、ちょっと使ってあの貢献するというところも、やってもらっています。これに関してもお話がちょっとあると思います。でですね、まあ、ここでアルバイトしてる人、じゃあどんなやつらなんだっていう話が割と皆さんに聞かれるので、これは大きく分けて、こっち側とこっち側で分けてみたんですけれども、大体今のところ21人ぐらい登録してますが、ちょっと3人ぐらいちょっと幽霊部員がいるので、それを除いて、まあ、18人ぐらいが実働だと思ってください。で、その18人のじゃあ内訳はどうなっているかというと、学年で分けるとこんな感じになっています。実は、学部生というか大学院生以外の方が6人で、大学院生の方が、この12人になっています。
まあ、M1 の人が4人、M2 が6人、D1 の人が2人、D1 の2人、まあそんな感じ。まあ驚かれるかもしれませんけど、学部2年生ぐらいからもうアドバイトしてくれてる方も、2人ぐらいおります。ですので、まあ、皆さんどういう方が来てくれてるかちょっとわからないんですが、大体、多分今学部1年だとしても、もうこの4月から学部2年になるでしょうから、まあ、大体来れるというふうになります。別に若すぎるとそういうことはないです。あと、所属大学なんですけれども、まあ、見ていただいたらわかる通り、まあ、東大の生物情報の人とか、あと、それの院の新領域の情報生命の人が割と目立って多い、まあ、当たり前なんですけれども、似た分野やってますから、多くてですね、まあ、それ以外にもやっぱり、立地条件が他東大の院生の人が割と多いです。あとは宇佐野女子大学とか、東邦大学とかですね。まあ、以前はちょっと筑波大の人が多かったんですけど、だいぶ減っちゃってて、寂しい感じです。で、なんですが、今書いた M2 の人たちは、全員卒園してしまう、全員じゃない、一人は院にドクターに行かれる方がいるので、それ以外の5人の方は、まあ、明確卒園ということで、まあ、その方々はこの5人の中で、卒業証書用意しようかと思ったんですけど、いろいろ節電とかいろいろ関係ありまして、省略させていただきたいと思います。申し訳ございません。で、実は、まあ、そういう方はみんな社会に出られますので、実は社会に出られて、ますますご活躍していただければと思ってます。皆さん、頑張って働いてください。でですね、これ具体的な条件ですけれども、リサーチアシスタントさんとアルバイトさん、もちろんいろいろ、募集しててやっていただけるという今日の話を聞いて やりたいという方は、ぜひ一度、ぜひですね、見学に来てください。見学に来ていただいて、どういうことに興味を持ってっていうのを一応面談して、この人ならこういうことやってもらえそうというのは僕の判断いたしますので、ぜひ一度来てください。で、一応条件的なことを話しておきますと、時給ですが、学部生の方は、まあ、1000円弱ぐらい の時給が出ます。まあ、これは実は、なんで弱って言ってるかというと、年齢によってこれ違うので、ちょっと、そういう規定だからです。ですが、修士課程と博士後期課程の方は一律出てまして、修士課程の方は1200円で、博士後期課程は1200円の時給が、払われています。で、じゃあ、どれぐらい働いていいんですかって話なんですが、まあ、大体は火曜日 の12時から16時、4時までの4時間とか、そんな風な決め方でやっていただいてます。で、だから これ、日本語で書くとちょっとすごい分かりにくいんですが、基本決めた曜日に契約した時間数で書いてます。で、一応その上限値が一応ありまして、一応20時間までが上限になっていますが、まあ、そんなに頑張って働いた人は今ではいませんので、まあ、週2回ぐらいが限界で、大体ほとんどの人が週1回、8時間ぐらいが多いです。もしくは週2回でそれぞれ4時間ずつで月ない週ごとに8時間という方が割と多いですね。で、まあ、それで、今がっちりそういうふうな話でそれ以外来ちゃダメなのかって皆さん思うかもしれませんが、そうじゃなくて割とフレキシブルに対応してまして、来た時間を、まあ、Google カレンダーで皆さん管理してますが、その Google カレンダーを見てどれぐらい来たかっていうのを月締めで出て、足りなかったら欠勤届で、多かったら長勤届みたいな感じで対応してますので、割とフレキシブルに対応できますので、大学院生の人でいろんな行事があって来れなかったとかいろいろあると思います。そういうふうなのにも、まあ、対応いたします。あと、まあ、交通費は全額支給いたしますし、まあ、やっていただくものに仕事によるんですけれども、やっていただく仕事によってはプログラミングなりそういうことをやってて自分にパソコンなくて困るっていう人が多分いると思いますので、そういう方には、MacBook を対応してます。してきました、ね。ですので、まあ、パソコンが、まあ、なくて困っているとちょうどいい場合かもしれませんね。で、まあ、とにかく僕に連絡してください。GO の BONOH まで ご相談いただければと思います。